ります。でその伊東線ご利用のお客様、階段を下りまして1番線、もうしばらく列車到着をお待ちください。伊東線の列車につきましては、到着が19時50分頃の7番線到着を見込んでおります。ご注意ください。西松は静岡方面は3番線42分の浜松駅までお越しください。伊東線ご利用のお客様は30分発予定の伊東行き電車ですが19時50分過ぎの到着を見込んでおります。伊東行きご利用のお客様は2番線までお待ちください。